こんにちは、キックンです。今回はとっても素晴らしいプラグインが期間限定で無償配布開始されましたので紹介します。これなぜ紹介しようと思ったかというと、実際ちょっと使ってみたら説明書不要でかなり簡単に使えて、さらに効果もすごかったので、ぜひね、これはもう期間限定ということもあるので、お伝えしようと思いました。これは2020年の4月13日まで無償ということなので、今のうちにゲットしておいてください。内容としてはそのホーム概要欄にリンク貼っておきますけれども、そのホームページに行って、メールアドレスとね、お名前を登録すると、シリアルナンバーが届くっていう内容なんですね。でそしたらそのシリアルナンバーをコピーしてインストーラーをダウンロードして、このね、プラグインをインストールしたら、そのプラグインを起動したその画面の中にシリアルナンバーを、ね、入力するところがあるので、そこ入力して初めて使えるようになるといったものです。で、実際にやってみましょう。じゃあまずね、例えばこのギターの音で確認してみましょうか。この音の今の感じを覚えておいてくださいね。この低音の感じとかで、この感じでこれが変わりますということなんですね。でこのバランサーっていう、まあ、ソフトなんですけれども、このバランサーっていうのを立ち上げてみますね。オーディオ FX のところからバランサーね、はい、フォーカスライトっていう、ね、メーカーのカテゴリーですね。そうするとこんな画面が出てきますね。お察しのいい人はもう一発で、ね、操作方法分かっちゃうと思うんですけれども、待てよ、どうやって使うんだという、ね、方もいるかと思うので、あえて動画にしたというところでございます。まずこのままこれなんですよ。わかりますか、今なんか波が出たのがわかりますか。そう、このままだと何にもボタンも押せないしスライダーも移動できないんですよ。でここで、ランというものをボタンを押してから再生します。これを押した状態で再生、そうすると何か読み込んでるのがわかりますか。ほら出ましたよね。今わかりましたか。今待ち時間があって音を分析してくれてたんです。この人工知能が入ってるので、でそれに対して今ねエフェクト音が変わりましたよね。ほらなしにするとこれが元の状態、まあ、結構低音がねこうモコッとしてるんですけど、これが自動分析してくれてちょっとジャキジャキした感じになりましたよね。そうなんです。でこのインテンシティっていうのは何かというと、かかり具合ですね。右に行けば行くほどかかった状態になると、左に行けば行くほど原音に近い状態になるっていうことなんです。そしてこの下のボタン、これもシンプルですよね。ウォームとナチュラルとブライトってありますよね。ウォームはもう暖かさ重視みたいな、色も変わってくれるのいいですよね。そう、あんまりこうジャキジャキしすぎずにちょっと暖かいふくよかな感じになってくれると。でナチュラルはね、最初やったようにちょっと自然な感じで上げてくれる。ブライトっていうのはどちらかというとちょっとトゲトゲしい音に変えたいとかね、明瞭な感じにしたいとき、わかりますか、このジャキジャキした感じで。これをここ見ていただくとわかるんですけど、このグラフありますよね、この絵柄、ほらわかりますか、左の方が下がってて右の方が上がってますよね。これ何かというと、イコライザーの左の低音から右、左が低音、右が高音っていう形になってるので、ちゃんと絵で見てもわかるようになってるんです。でさらにこのユニバーサルっていう機能、これがまたすごいんですけど、クリックするとほらわかりますか、キックとかエレキギター、アコースティックギター、キーボード、さまざまなジャンルがありますよね。つまり言うとこれアルゴリズムなので、これ例えばね、この場合はアコースティックギターだからアコースティックギターっていうのを選んであげて、このキーボード用とか変えてもちょっと雰囲気変わりますよね。でこれ見てて面白いのが、キックっていうのにしてあげると、キック用のアルゴリズムで、この EQ が動いてるので、ほら低音がちょっとこのキックの美味しいところがある 100Hz 前後が持ち上がってますよね。つまり言うとキックで、まあ、低音を持ち上げるような設定にしてくれてるってことがここで分かりますよね、まあ、要するに言うと、一回ねこの LAN っていうとこで読み込んであげて、でその後でね、この何の楽器に向け、自分がそのかけたい楽器と同じ楽器を選んであげて、でインテンシティで分量を設定してあげて、あとはナチュラルかね、温かみのあるウォームかブライトっていうのを選択してあげるだけですね。とりあえず音をいい感じにしたい場合はもうこの EQ ね、もう本当に素晴らしいです。ぜひご利用ください。僕のチャンネルではこういった企画も更新してまいりますので、
ぜひ見逃さないでください。チャンネル登録、いいねボタンお願いします。していただくと通知がいきますので、いつでも見られるようになりますよ。ということで本日もありがとうございました。キックンでした。